Всем привет! С вами Эми. Друзья,どこにあるのか誰も知らない謎の国、エミリア連邦大統領のエミです。こんにちは。時々我が国には、どこからともなく迷い込んでくる旅人さんがいます。そんな旅人さんにお話を伺ってみるチャンネルです。今回は、前回に引き続き、旅人さんがお話の続きをしてくれてますので、そちらの方をご覧いただきたいと思います。では、前回の続きをご覧ください。どうぞ。今英語の話が出たけれども、他にも帰れソレントとかさ、イタリア語で歌う場合があるじゃん。ポンメラサーとかってやつ。トナソレントって。そう、それとかも結構イタリア語で歌うバージョンとかがあって、合唱とかでは多分歌われるたりとか、オペラとかさ、そういうのでも式のやつやる時でもあると思うんだけど、英語の話が出たけどイタリア語とか他の言語についてはどうなんですか？なんだろう、イタリア語はローマ字でいいんですよとか、カタカナでいいんですよっていうことが多いけど、よく言うよね。でもそうなのかね、本当に。やっぱりまずクロスの N、でその後意外とその直後に多分苦労するのの一つとしては M で終わる単語いっぱいあるんだけど、あれのめっていうあれで締めるのは僕もちょっと練習した時苦労したかなっていうところ。やっぱなんかむがになっちゃうってこと？日本人がになっちゃう人もいるし、あとこうはっきり M を言い切りましたっていう英語とかイタリア語には結構そういう言い方があるんだけど、日本人その習慣がないから、M で終わる単語がパッと出てこないな。私も出てこない終わっちゃったな。まあそうね。なんだろうね。英語だったらだからストリームねとか、なんか今イタリア語と英語を微妙にスペイン人と英語喋ったとかになっちゃうね。そういう話も後でしたいね。したいね。AM って言ってあげなきゃいけないんだけど、AM っていう風に閉じちゃって、そうするとやっぱりそのホールでしっかり歌うっていうと何言ってるか分かんない。最後だと聞き取れなく、だとやっぱちょっと響かないかなっていう。決めの時とか、ソロの歌手なんかはね想像つくと思うんですけど、決めのところやっぱめってバキって歌った方がかっこいい。そうっていうのはあります。割とあと M に限らずなんですけど、この音節の後ろに子音がつくっていうのは、イタリア語でも英語でもよくあるけど、日本語だとほとんどなくて、さっき言ったデスマスみたいな感じで母音が落ちてる時にそういう風に楽譜に書かれてるとか、あと一応「ん」も音節の最後についてる子音ではあるんですけど、でも普通の歌とか普通の意識の上で最後に母音音節の後ろの方に子音がつきますっていうことがあんまりないからなのかなって私は思ってるんですけど、でもそういうのが、出てきた時にやっぱりこの後ろの子音がすごく弱くなっちゃうっていうのがよくあったりして、本番で歌った音源とか外国語の曲、例えばイタリア語の曲とかラテン語の曲とかドイツ語の曲とかの音源を聞いてると、後ろの子音が全然聞こえないっていうのがよくあったりして、本当にそれこそすごく聞きやすそうな S で終わるやつとかでも全然聞こえないとか、P はもう本当に全く聞こえないっていう感じになったりして、だからかなり大げさに日本語話者ならより一層大げさに今「て」って言ったよっていうのを示さないともう本当に聞こえなくて、例えばドイツ語とかだと、ドイツ語の合唱曲をやった時にすごく重要な単語で「ゴッテ」っていうのがあって、神っていう意味の神っていう意味の言葉だから、
もう本当に大体こうドイツ語でドイツ語でもゴッツなんだ。そうゴッテで最後 T で終わる T って文字で書くと GOT って書くんだけど、こうやっぱりこうドイツ語のよく歌われる日本で歌われる曲は宗教的な曲が多いから、やっぱ神ってすごく重要な言葉なのにゴーっての手が聞こえないとただのゴーにしか聞こえないから、あそこ重要な言葉なのにみたいなのが、なるほど。そういうようなことがもうあちこちに。英語でもゴッドってあるけど、日本人下手だとゴーもうヤギになっちゃうみたいな。ゴートになっちゃう。ゴー伸びちゃうのね。そうそう。あとほらドイツ語だとさ、ナフトのさ、ナフト夜もうトゥで終わるから夜も結構出てくる単語じゃない。ナフトとかあとニヒトっていうノットの意味の言葉もうめちゃくちゃ出てきたりとか、もうドイツ語はしかもこう子音が多いから、多いね。普通に歌っててもそんな細かいところにそんな子音いっぱい入れられないよっていうのをこう思いながら、そんな短い8分音符にステとか全部入れなきゃいけないのよ。その前にステとかついてステなのみたいな感じのが。スペルもなんか単語発音によっては2個3個続くのがあるから、そうするともう子音だけでなんか5文字ぐらい単語の頭についてて、だからここまでが1個で主ですみたいな結構ありますね。シュトルンとかドイツ語だとね。ドイツ語ってさ面白いのがさ、真ん中語尾と言葉と言葉の単語と単語の間に RR とって発音になるのに、最後に ER とかになると R って伸ばす、英語みたいな感じで R って伸ばすじゃん。あれが面白いよね。あれは、昔は舞台の上では標準語、日本語のそのアナウンサーが話すような標準語みたいな感じで、舞台の上ではこう話した方がいいでしょうっていうのが昔はあって、なんか教則本みたいにして普及して、その頃は R は言うって言われてて、だから今も人によってとか、あるいは合唱団によってはこううちはこれ ER は L って発音するからっていうところはそれで発音したりして、だからドイツ語やるとなると今回どっちっていう話が。なるほど。近代語を近代的にやるか、昔の教法に習ってやるかみたいな。チャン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 とか、シェルネルっていう。ネルなんかナでいいなっていうか。そうそう。それは本当に指揮者とか合唱団により。それなんだっけ、大工だっけ？大工。ただドイツ人に言わせるとどうもなんか、例えば飛行機乗ったりとかしてキャビンアテンダントって言うんだっけ今。CA さん。CA さん。キャビンアテンダントさんとかになんかドイツ語話せるぜと思って、なんかその発音で言ったりする日本人とかいると、ちょっとなんかめちゃくちゃおじいちゃんに話しかけられたみたいな感じになるらしくて、あれは口語でそれでやるとなんか結構びっくりされる。そうでなんで口語になんか発音やっぱトレンドがある、モードがあるっていう言い方するんですけど、ドイツ語なんか、現在ではどちらかというとそういう口語に寄せた ER とか AR とか、その語尾の R は前の母音につけて R ってちょっと英語っぽく伸ばす。もうイギリス英語みたいにただ伸ばしてってもいいんじゃないかなぐらいの曖昧母音、消えちゃう R が消えちゃうってやつかな。手話のちょっと大体そんな感じみたいな、ちょっと適当なことここで曖昧です曖昧ですここ曖昧ですみたいな、手話に寄せて発音することが多いかなって感じかな。そっか。タイムキーピング。じゃあそろそろでは今回のお話はこれで終わりにしたいと思います。続きはエミリア連邦っていう番組でやりますので、ご興味のある方はそちらの方もご覧ください。ではお二人ともありがとうございました。織まこさんと宮山マイク触っちゃう宮山さんでした、ありがとうございました。ありがとうございました。後半へ続く。またね。はい、いかがでしたか？今回の旅人
織眞さんと三山さんとの対談、第1弾の3回でした。こちらのフルバージョンがゆる学徒カフェオープンマイクの方にもアップされているので、3回分通して見たい方は、ゆる学徒カフェオープンマイクの方もご覧いただけるとありがたいです。概要欄にリンク貼っておきますので、ご覧になってください。織眞さんと三山さんとの、第2弾の対談も今後アップしていきたいと思いますので、そちらの方も楽しみにしていてください。では、この動画が面白いと思った方はチャンネル登録、グッドボタン、コメント、あとはリクエスト、こんな動画見たいななんていうリクエスト、こんな旅人さん呼んでほしいななんていうリクエストございましたら、コメント欄の方に書いていただけると嬉しいです。あと、エミリア連邦に来て、旅人さんとしてエミリア連邦の方に来て、私とお話いろいろしたいなと思う方も、概要欄の方にメールアドレスがございますので、そちらの方にご連絡いただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。またね。パッカーパッカー。